逃げたということはやはり、逃げないといけない何かがあったのか、と考えざるを得ませんね。周辺の防犯カメラなどから、ナンバーを割り出すのは時間の問題、自ら罪を重くしてしまった。一刻も早い犯人の逮捕、バイクの運転手さんの回復を、祈ります。動画内でも言いましたが警察署に、動画データは提出済みです。一刻も早い犯人の逮捕、バイクの運転手さんの回復を、祈ります。動画内でも言いましたが警察署に、動画データは提出済みです。